帰ってまいりました。厳しいルピー集めから。とりあえず赤い薬は用意しました。これ多分いけんじゃないかな。と思うんやけど、なるべく無駄なダメージを受けんように最小限。で、かつ、ダメージ受けても殴っていいところは殴る。これでいきたいと思います。特殊との無敵タイムとか、まあ、使えばいいのかなと思ったりもするんでね。多分、使える気がする。俺がこう、例えばね、下に、七面に近い、地面じゃない。下の壁に近いところで下で打ってるフォークショットの無敵タイムが使えへんので、こんなんとか、こことか本当は使うべきなんじゃないかな、こことかね。避けられへんとかそういうのも、まあ、使っていったらいいかな。やばい、これ、ここや。ここで使ってほしかった。使ってほしかったって、まあ、俺なんやけど。いや、まあ、でも無視して叩くのはいいっちゃいるかな。ここよ。このまま走る。何今の？今なんで帰ってきた？くそー。ビッグコウモリハリケーン。ビッグコウモリハリケーンがやばい。くそ、何発作る？ここか。ここで使うんじゃないんやけどな。ここじゃないんやが。いや、かわし続けるしかない。俺は、そう、何も。ゴゾなかなかやる。だがこの闇の秘術お前に破れる。あ、あんたもすごい。ほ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 い。ビビったか。多分もう一回カウンテラ使わされる。まあ、避けられちゃられっかもしれんけどな。で、これよ。またカンテラ準備 OK。 ちょっと寄せた方がいいのか。そういうことか。俺はそういう、ああそういうことか。これじゃ届かへんもんね。バノンの動きを封じたら銀内でとどめを刺すんじゃ。はい。あ、やり直し？よし、リベンジしよう、バノン。ピンちょっと足りん気がするけど、まあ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 、いいでしょう。やりましょう。
しょうがない。右側がいいな。まずいっす。ここからタイルフェイスか。危ねえ。さあ危なくないか。これ、なんで当たらへん。やばい。ここで使ってしまったが。クソがはまった。敵にはまった。いや、これ。当てたいんやがな。むちゃくちゃ。で、そこにだって重なるはないわな。じゃ入るは足りない。こそ、なかなか。ちょっと待って。ちょっと、アンテナ消しに行くぞ。あれ？まだ？え？よし。なんか落とせそうじゃない？で、寄ってくんのを見計らってのが良かったな。ちょっとわかったかも。今更やけど。距離じゃないね。薄く寄ってきたところに、まだか。片方うっすらにしといて、まあ、うっすらで OK。で、寄せる。よし。遠いとこでわざわざカンテラ灯籠明かりつけて姿を現させるんじゃなくて、ギリギリまで引きつけたところでつける。でそれで切りに行って、この移動の速度がねやっぱ遅いんで。ようこそ野菜よ、私はトライフォースの精。トライフォースは神が与えし黄金の力。触れた者の心の中にある願いを叶えます。心正しき者が触れれば正しき願いを、悪しき者が触れれば悪しき願いを。その者の願いが強ければ強いほどトライフォースはその力を発揮するのです。ガロンの願いは世界を手にすることでした。その悪しき願いは聖地を闇の世界に変えてしまい、そこで力を蓄えたガノンは自分の願いを叶えるために光の世界へ現れるつもりでした。しかしトライフォースに触れたガノンが倒れた今、闇の世界も消えゆくことでしょう。トライフォースは新たな持ち主を待っています。黄金の力はあなたの手にあるのです。さあ触れてごらんなさい。あなたの心にある願い、あなたの心にある願いを思いのままに、願いのままに。パート全15回、16回かな、15回やった気がする。ゼルダは伝説、神々のトライフォース、無事にクリアすることができました。1991年発売やったかな、スーパーファミコン版で。もしかしたらファミコン版もあったんか。いやいや、ファミコン版じゃないよね。スーファミで今やってるのはスーパーファミコンクラシックミニバージョン、神々のトライフォースのわけですが、いやーかなり楽しめたね。これかれこれ2週間ぐらい、もう毎日やってたわけじゃないけど2週間ぐらいかな。まあ言うて土日とかにやるっていう感じなんで、平日はねあんまり長い時間できないからできないかな。そう、結構楽しめた気がします。ゼルダの伝説もね、シリーズがいっぱいあるから全部やってしまいたいなーっていうふうに思うんやけど、
うん、やってしまう。お父様。父様。シリーズが多すぎて、まずファミコン、ゲームボーイ、スーファミ、64もあるしね、キューブ、Wii、Wii U、スイッチ。個人的には64の時のカリバーと、風のタクトは任天堂ゲームキューブで、むしろ仮面。やっぱね、やらなあかんなと、小学校クリアできんかったっていうのがあるんで。やらなあかんなあっていうのがあるんやが、まあなあ、帰ってきた聖なる地スイッチ、スミスやから、あれ、カジクっていうのかな、カジ職人。みんな笑ってるけど、俺をちょっとね、追放しようとしたとか、通報か、俺を通報したことを忘れてんからね。あ、虫取りに帰ってきたね、俺のお借りしてた虫とやに。結局使うことなかったんやけど、何捕まえればよかったかな。8か、言うと8ぐらいしか思い当たるのがおらんので、8なんでしょう。あ、おじい様元気にやってますね。 The Lost Old Man、 忘れ去られた男性、老人な。 The Forest Chief、 森の盗賊。And the Master Sword。 マスターソードってシンプルな名前やけど、マスターソードってパッて聞いたらゼルダが浮かんでくるって、これすごいよね。だってマスターこんなね、普通にあるマスターなんとかとか、普通にありふれた名前のマスターのソード、マスターソードっていうで、ゆでって何それ。あ、失礼しました。マスターソードで出てくるっていうのやばいよね。はあ、そんな感じ。ありがとうございました。お疲れ様でした。無事クリアすることができたんで、次のゲームちょっとまたやりたいと思います。はい、失礼します。